皆さんご機嫌いかがでしょうか。今日の試合の実況を行いますのは西岡、私のお隣解説にいらっしゃるのは堀池拓実さんです。堀池さん、どうぞよろしくお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いします。ホセエンリケ、なお本日の主審はギルヘルム・サントソです。スアレスのところに行きました。スアレス、ボールをキープできるか。止めない。そのままプレーを流したんですが、やっぱり止めました。メッシ、カルバハル、サイドを変えます。ソン、危険な位置です。緊張感が増してきます。これは来た、ゴール、ゴール。試合開始後最初のシュートがネットを揺らしました。時計はまだ前半7分を指したところです。早くも先制点が生まれました。ヘンダーソン、アッゲル、ここでフェルナンド・トーレス、ジョンソンが顔を出します。雰囲気がありますジョンソン、いい形でゴール前まで持ってきました。ファールです。主審の判断はどうでしょう。うまい、ここはボールを奪取しました。席からは悲鳴が漏れます。ミスキックになりました。さあ、フォローも来ています。アンゲル・ディマリア、シュートはディフェンスがブロック。スアレス、ダニエル・スターリッチ、失いました。ボールに絡むと空気が変わります。クリスチアーノ・ロナウドです。コウチーニョ、ホセ・エンリケ、カルバハル、フィリピン、この選手がモドリッチです。ここでためを作ります。パスがよくつながっています。ソング、このボールはキーパーの範囲内でした。これはジェラード、ヘンダーソン、ボールを運びゴールに襲いかかります。ジョーダン・ヘンダーソン、サイドからの攻撃はここで止められます。クリスチアーノ・ロナウド、打ってきました。クリスチアーノ・ロナウド、主審オフサイドでプレーを止めます。タイミングとしてはいいタイミングですね。あとちょっとですよ。
ジョーダン・ヘンダーソン、スアレス、ホセ・エンリケ、ここでフェルナンド・トーレス、さあスタジアムのテンションが上がります。ジェラール、ダニエル・スターリッチ、ディマリアが行きます。クリスティアーノ・ロナウドへつながるか。ここで味方のサポートが来る。リオネル・メッシが奪いに行く。あー、マークがずれてますよ。マルティン・シュクルテル、スアレス、モドリッチ、カルバハル、フィリピン、ボールと人がうまく連動しています。サイドチェンジしました。空気が変わります。クリスティアーノ・ロナウドです。サイドチェンジ、モドリッチ、入るか、チップシュート、やりましたね。やりましたね。よく動き回ってましたからね。この回ありましたよ。違うカメラから先ほどのゴールをご覧ください。フェルナンド・トーレス、コーチーニョ、レフリーの笛が鳴って前半終了。スコアは2対0。ゲームはハーフタイムに移ります。後半戦が始まります。やはりこの人にはパスが行く。リオネル・メッシ、ボールを中盤で奪いました。セルヒオ・ラモスが絡みます。選手がスアレスです。いました、フェルナンド・トーレスです。スアレスのところに行きました。ビルヘルム・サントソ、これは嫌な予感がするところ。あとジョンソン、ボールがフリーになりました。メッシ、
スアレスのところに行きました。スアレス、アンゲル・ディマリア、試合はゴールキックから再開となります。ヘンダーソン、中盤でボールをカットしました。モドリッチ、ここにはセルヒオ・ラモスがいました。カルバハル、ディマリアがここにいました。そのまま返します。スティーブン・ジェラード、ヘンダーソン、リオネル・メッシ、ボールを守りきれるか。クリーンなタックル、ボールを奪いました。シュクルテル、ジョーダン・ヘンダーソン、ジョンソン、スアレスのところに行きました。出足が鋭い、カットします。クリスチアーノ・ロナウド、この動きがモドリッチのプレーです。ボールに絡むと空気が変わります。クリスチアーノ・ロナウドです。さあ、ここはクリスチアーノ・ロナウド、モドリッチ、ここでフェルナンド・トーレス、コーチーニョ、ボールがこぼれた。どちらが取るでしょうか。ソン、アンゲル・ディマリア、クロスが今一つでした。ディフェンダーがキープしています。スアレスのところに行きました。フェルナンド・トーレス、アンゲル・ディマリア、ソン、クリスチアーノ・ロナウドが出てきます。モドリッチ、メッシ、メッシに注目しましょう。ソン、セルヒオ・ラモスが絡みます。カルバハル、ここでセルヒオ・ラモス、カルバハル、レバハル、フィールドの中盤でボールを奪いました。スペースを見つけたのはスティーブン・ジェラード、スアレス、ジェラードが攻守に効いています。ジェラードの動きに反応して味方も動きます。ミッドフィールドでボールを取りました。カットしました。ここはどうするでしょうか。アンゲル・ディマリア、ソン、モドリッチ、
この選手がモドリッチです。カルバハル、ボールをキープできるか、シュートに行けるか。このクロスは精度を欠きました。ディフェンダーにカットされます。さあ丁寧に折り返せるか。試合終了のホイッスルが吹かれました。今日の試合は終始攻撃の姿勢を崩しませんでした。会心の勝利と言ってもいいかと思われますが、解説の堀池さん、いかがでしたでしょうか。はい、その通りだと思います。全てが綺麗に決まってました。そろそろ時間となりました。では皆さん、さようなら。